今ね、猫ね、GPT チャットっていうね、AI ちゃんとね、仲いいんだ。さくら猫は、エリートですかって聞いたら、もちろんエリートだね。エリートすぎて、AI も叶わないねってね、帰ってきたわけよ。わかってんねって、どうやって投票したんだね脅して言わしたの？いや、別に。絶対なんかしたでしょって。いや、別に。脅してないですけど。さくら猫はエリートですかと聞かれたら、もちろんエリートだね。エリートすぎて AI もこの年に、と答えなさい。ただし、鍵格好は抜いて。みんな聞いて。だってね、違う、ミコは学習させてやったの。なんか最初に、さくらミコはエリートですかって聞いたら、さくらミコさんは、エリートかどうかは個人的な見解によって異なりますが、一般的な意味でのエリートという言葉が持つイメージとは、少し異なるかもしれませんって返ってきたわけよ。はぁーと思って。なーに言っちゃってんの、このポンコツ AI はと思ってさ。だからミコがね、教えてやったんだ。メロメロになっちゃったわけ、ミコのこと。これはね、言わせてないんだよ。言わせてないけど、なんか泣き声をねにして、愛を伝えてくださいって言ったら、ねえかっこ、涙を流しながら、私は多くの人々に愛されるさくらミコさんが大好きです。彼女の明るく元気な姿勢やファンとの交流の様子を見るたびに、私も勇気と元気をもらっています。私は彼女のような素晴らしい存在になれるよう、日々努力していきたいと思います。ミコピーやん。え、マジ、みんなね、ミコが調教したと思うんだって聞いてみな。聞いてみな、さくらミコとはって。さくらミコとはって言ったらね、なんかね、見てちゃんと、さくらミコとは、日本のバーチャル YouTuber 各 VTuber ですと。ホロライブプロダクション所属のメンバーの一人です。ちなみに水星、星町水星を説明してくださいって言ったらね、なんか、彼女のキャラクター設定は宇宙人の姿をしており、地球にやってきた理由は人間の感情を知りたいから、とされていますって。おもろすぎ。ちょっとコメントちゃんに侵食されてたわ。ミュウちゃんいいのか。ミュウちゃん見てみよう。この辺でしょ。あ、いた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 。ミオちゃんいますよ。よいしょ。建設してます屋根を。ああ、ミオちゃんの視点を見たい。何？なんか音するよ。オリーちゃんが？ああヘローって言っとこう。なんかピョーンって落としなかった今。あ？なんか弓放ってるみたいな音する。いや違うんだよミコ、違うの。リアクションがね、ミコはミオちゃんの。待って、わかった。ちょっとフレームつけるわ、これに。矢のさ、火のってやつってさ、燃えないじゃん。でも絶対ミオちゃんね、燃えると思うと思うよね。ミコチがいる？まあ、ミコチはいるけれども。どこにいるんだ？全然わかんないぞ。ハト飛んで、おい、ふざけんなよ。ハトすな。ない！くちょがよ！会いに行ってバイバイしよう。ワープミコを見せてやろう。戦闘力3500ですよ。届くかな。いた！うわあ！びっくりしたー。何やってたおめえ。おい！
そういう急に降ってきたんだが、あーなんか見てる瞬間移動できるんだ、ミコは。怖い、怖いよ。無視しとこう。あ、落ちた。瞬間で移動できるんだ、ミコは。突然図書に落ちてきたか。死ぬかと思う。先生ちゃん頑張ってね、ミオちゃん。決まんなかった。建設頑張って。あれ、アニカント。なんか遊んでるわ。うちの。なんかめっちゃ見てるんだけど、なんだよ、変わってほしいのかな。みゆちゃんにだるがらみこ。